ぱり戦いが起きてる。琴代さんはこれを予見してたんだ。ダーカーの反応もある。やっぱりこれ私たちにも関係のある戦い。ミコ様、ミコ様、我ら白の民をお助けください。黒の民がかつてない規模で川越を、なんと下劣、なんて愚か。巫女様、どうか神罰を。いや、私たちは巫女じゃなくて巫女様。巫女様。ああ、もう何でもいいから、琴代さんはどこ行ったのか誰か知らない？誰か教えて。森人琴代。森人など必要ありませんよ、巫女様。巫女様がいらっしゃれば。そう、巫女様がおりさえすれば何も問題はないはずです。ささ、巫女様、我らに示してください。そうです、巫女様、愚かなりし黒の民どもに神罰を。そういう、みんなで誰か一人を持ち上げてるの、私嫌い。答えて、琴代さんはどこ？琴代は確か灰の社へ向かったのを見たが。どっち？あっちです。行こう。
めて。したんだろう、私。ありがとう。あなたにそう言ってもらえると気が楽になるよ。なんて言ったらいいんだろう。本当に感覚だけだったけど、なんだか嫌だったの。この星の巫女様はもてはやされて、やりたくないことをやらされてるんじゃないかって、無理してるんじゃないかなって、そんなことを考えちゃったらなんだか抑えきれなくて。私巫女様でも何でもないのに勝手すぎるね。反省反省。うん、反省したからもうおしまい。琴城さんを探そう。黒の民っていうのだけじゃない、ダーカーも出てるんだ。私たちが助けてあげないと。Emergency! Code! Unite!Completed. Completed.
これで。Thank you.
これで。琴代さん、無事ですか？なぜ来た？あなた方には関係のないことのはずだ。言う通り、私たちも無関係じゃない。だってあそこにいるのは。この星の巫女を釣ろうと思ってたのに、これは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 、思わぬ大物が引っかかっちゃったね。ダークファルス、そんなに睨まないでよ。おっかないな。怖い怖い、おっかない。アークスは本当におっかないね。はあ、もういいや、もうめんどくさい。巫女を喰らえば手っ取り早かったけど、出てこない臆病者に用はないね。そうだね、臆病者の巫女様なんて誰も彼もいらないよね。だからみんな全部まとめて壊しちゃってね。ダークファルスに操られてる。そんな、こんなに早く侵食が進むはずないのに。あの黒きわらしがそれだけの力を持つということだ。だがそのようなこともはや関係ない。巫女の社へ踏み入るだけでなく、巫女様を侮辱したその罪、万死に値する。すごい、あんな大きいのにやっつけられちゃったね。みんなやられちゃったね。思ったより頑張るんだね。
すごいね、すごいすごい。それじゃあもっともっとすごいところ見せてほしいな。そうじゃないとつまらないよね。まだ来るの？琴代さん、ここは逃げた方が。巫女の社を守ること、それは森人の役目だ。あなた方だけでも逃げるといい。そんなこと言われちゃったらね。さあさあ、それじゃあ続きを始めよう。って、あれ、これは灰の風。やれやれ、うるさくておちおち昼寝もしていられんわ。白も黒も良くもまあ飽きもせずに、そう何度も何度も争っていられるの。呆れを通り越して褒めたくなるぞ。揃いも揃っておるの。ここで宴会でもやるつもりか。だがあいにくわらわは今そういう気分ではないんじゃ。日を改めよ。大軍を消しちゃったの？ダークファルスも何もかも。かか、消したわけではないぞ。あるべき場所に返しただけじゃ。ま、今頃は黒の領域じゃろうな。琴代、おお琴代、このアホがなぜ逃げぬ。その身だけならまだしも客人まで巻き込むとはまっこと愚かよの。返す言葉もありません。ふう、つまらんやつ、少しぐらい反論してみせよ。では反論させていただきますが、巫女様がお帰りになった際、社がなかったらどうされます？かか、決まっておろう。琴代、そなたを殴る。故に守り通したのです。わらわの原骨が怖いと。星を砕くほどであれば当然かと。冗談を言うでない。わらわはこの星が好きなのじゃ。好きなものを砕くわけがなかろ。だがまあ、社を守ったことは褒めて使わす。琴代よ。おっと、そうじゃそうじゃった。客人には礼を述べねばならんな。ありがとう、感謝するぞ。そなたと、そしてまとい。あれ、どうして私たちの名前を？かかっ、そのぐらいならわかる。何せわらわは巫女じゃからな。改めて客人に厚く感謝を述べる。わらわはスクナ姫、灰の巫女と呼ばれておる。よろしくの。灰の巫女、スクナ姫様、こちらこそよろしくお願いします。かか、堅苦しいのはなしじゃ。そなたらは恩人だからの。であろ、琴代。私からも協力感謝する。
あなた方のおかげでこの地を守り通せた。さて、それじゃあわらわはそなたらが守ってくれた社でもう一眠りするとするかの。お待ちください、スクラ姫様。ハルコタン各地でいさかいが。いやじゃまたぬ、わらわは眠いんじゃ。だから今すぐ寝るんじゃ。失礼、見苦しいところ。言いたいことはわかるが、飲み込んでほしい。私は巫女の守り人なのだ。